ウィース。どうもシャムです。いや今日は24時間配信当日ですけども、えーっと集合場所のイオンシネマに行ってきたんですけども、いやちょっと遅れて行ってきたんですけどね、参加者は誰一人来ませんでした。今日は私の実力を思う存分お見せしたいと思いますんで、よろしくお願いいたします。頑張るで。やったるで。刺身の画像鮮明なやつくれって嫌だよ。本人からもらえよ。言うて僕も情報部からもらったやつしかないからな。鮮明じゃないんだけど、ここはね弾を節約してね倒しません。この辺の判断がジーニアスと言われるゆえんですわな。刺身怖いもん。いやいや大丈夫だよ。 DM でもらえばいいじゃん。やってみないとわからない。めっちゃアタッシュ開きたいんだけど。オタ作。お前だから僕持ってねえっつうの、そんな鮮明な画像。こいついつもオタ作の話してねえだろ今。いつオタ作の話してたの僕が。僕なんか大学からさ書類が届いたんだけど、そういえばオタ作の話嫌だから大学の話をするわ。嫌だな。なんか今後の行動についての書類が来た。僕 TOEIC 受けさせられるんだが、いきなり入学式前に。ふざけんなよ。僕の嫌いなもの第1位なんだけど TOEIC が。刺身の顔、いや見たよ、生じゃないけどさ。画像は見たよ、画像は。オタ作の顔見たって。いやそれは見てるよ、作の顔は。可愛くねえよなって。知らん。可愛いんじゃないですか。待ち受けにしろよ。するかよあんな金髪ハゲの画像。なんでするんだよ。気持ち悪すぎ。ビジュアル系バンドかと思われるわあの画像。金髪のオタ作で抜いた。抜いてねえよ。じゃあ法律しません。僕まだスマホじゃないからね。ガラケーなんでね。僕のガラケーの待ち受けめっちゃ綺麗だから。僕奥多摩で撮った写真、ガラケーの待ち受け。心が癒されるわ。
じゃあ汚いほうれい線にはできないな。アンチコミ書きすぎだろう。かわいそうだからやめなよ。お前の枠いつ見てもサックスと差しの話題しかねえなって。ほんとだよ。これで24時間通す気かよ。ここはね、第一の難所ですね。まあ、丁寧に越えていきましょう。半分柵で半分刺身の待ち受けにしよう。でもよく顔出したよね。よく顔出したわね。金髪ほうれい線が、あの、ほうれい線って何？どこのこと言ってんのほうれい線って。って。沼シャル外事じゃんって。はい。こんにちは。口のところのシワ、ここレイカちゃんで示す。あ、なるほどね。あ、そこね。レイカちゃんで示されてると、ちょっと面白いけど、まあ確かにわかるな。そこね。ああ。ハッセの顔みたいな感じ？ハッセもほうれい線ある？あ、なんか、八の字みたいなやつ？ハッセの顔に出ている。完璧な顔だな、レイカちゃんって。そう、あれほうれい線？あれ何があるとできんの？はい、30万。あら、うわー、危ない危ない。こんなとこで死ぬわけにはいかないんだ、僕は。危ないだで。あれ、ほうれい線になったん紙かと思ってたけど。じゃあ僕もうちょいチェックしていい？ DM で。ほうれい線チェック。表情筋使わなかったりとか、なんとか。情報部がね、画像を送ってきてるんでね。よし。俺たちにも見せて、なんかああ、なるほど。いや、でも別に可愛くなくはないんじゃないの？ほうれい線でも。あ、くそ。よし。見せなかったらおたさくの画像毎日20枚送るぞって。いや、やめてください。それはちょっときついんでやめて。なるほどってことは、ひどい顔なんて。別にさ、ひどくはないけどさ、喜んじゃうだろうって。喜ばねえよ。なんか、難しい、誰に似てるとかないよね、別に。おたさくフォルダ。そんなん作んねえよ。なんか、
この情報部、下水管に似てるって、情報部が言うには、藤田ニコール、藤田ニコルだでとか言って送りつけてきてたけど、ひどくはないけど平均よりだいぶ下。いやー、そんなことないと思いますよ、僕は。本人は楽器にだってって、あじゃあわからんでもないんじゃないの？楽器でも。穴があったら何でもいいや。別にそういう発言どうなの？いや、やめろよ。やめろ。悪口やめた方がいいと思うよ。愛子様とかおかめ納豆とか大久保佳代子に似てる。ひどいな。おかめ納豆。でもさ、なんか目は別になんか、愛子様じゃなくない？僕、アイプチしてカラコン入れてるだろうから元のやつゼロ。何アイプチって？アイプチってすごいの？カラコン、カラコン、カラコン入れるとさ、どうなんの？目がでかくなんの？アイプチってなんだよ？あ、ホッケくんからまた広告が。合体したい、合体したい、合体したい。合体しねえよ、お前と。確かにあの厚化粧プラス光をあそこまで浴びせてあれはな。いいだろ、どうでも。やめろよ、もう。その話題、ちょっと。その話題 NG だから。テープ貼ると二重になるの？へえ。めっちゃ弾あんじゃん。最高。テープ貼ると二重になるんだ。なんか、みんなそれしてんの？アイプチ。みんなアイプチしてるだで、そしたら。テープなんて、誰でも調達できるから。サクはしてる。してあげろよって。合体しねえよ。カラコンは黒色を入れると黒目を大きく見せられるの？へえ。黒目がでかいとさ、でも別に黒目でかくてもあんま感じないけどな。僕あんま化粧してんの好きじゃないんだよね。発光する怪物を見てる気分だ。なんか僕あんまね、化粧してるの、サクは女はしてるんじゃない？すっぴんで可愛いやつなんかほとんどいない？マジ？え
僕の夢が、ワイの悪口かって。そうだよ。そうだよ。いないのこの世にすっぴんで可愛い人は。そんな、悲しいな。マジ？え、みんなさ、化粧してんの女の人は。ほらんだ。あのさ、電車に乗ってるさ、女子高生とかも化粧してんの？あれ。マジ？ソマリア？当たり前だろ。JK はしてんの？へえ、そんなバカな。ああ、それはどうだかわからん。もしかしてさ、大学生はしてる？ JD はしてる？レイカちゃんしてんの？レイカちゃんは JD じゃないけど。東京の JK してる？わかんないんだけど。大学生絶対してる？じゃあ毎日化粧してんの？あの人たちって朝。マジで言ってるの？ナチュラルメイク？わかんないよ、化粧してんのか。ポッケくん広告たくさんありがとうね。お前こじきしすぎだろって。ちょっと、チケこじ。ポッケくん広告ありがとうね。えー、ナチュラルメイクってすげえな。僕全然わかんないんだけど、化粧してる人って。正直言ってさ、刺身ヤンデルの画像送られてきた時も僕、化粧してるかわかんなかったんだけど、みんながなんか、厚化粧って言ったから、化粧してんだって今思ったけど、毎日化粧のために1時間早く起きる人たちがいるのこの世には。なんでわかんのみんな化粧してるって。それはやばいぞ。顔面粉吹き芋だったろって。いや、さすがにさ、なんかさ、口紅真っ赤っかでさ、なんか、っていうのはわかるよ。僕も。だけど、あれはなんかわかんなかったな。あれは何のメイクをしてんだ？まあ、画像だけだからな、僕。見たの。言うて。僕、口紅真っ赤っかの人嫌い。なんか、嫌だ。最近流行ってんの？顔真っ白で口紅真っ赤？あれ口紅真っ赤だった？画像だとわかんないのもんだね。妖怪やんけ。なんだよ、大学生の人もみんなしてんのか。写真やんじゃないの？それが流行ってんの？顔真っ白で口紅真っ赤が。今のは流行なの？嫌だね。なんで化粧すんだろうね、女の人は。あと、ほっぺたピンク。まあ、ほっぺたピンクは、まあ、いいけど。なんで女の人って化粧すんの？やめろよ、化粧すんの。ニキビとか毛穴隠したいから？詳しいな、みんな、随分。女性の事情に。あと、ブスなのに可愛くなれるしな。危ない危ない。騙されんぞ。
見るに耐えない顔してんだよって。唐沢もほっぺたピンクにしてたろ。いやいや、それは違うだろ。私はドブなのに平均代用したいの。やめろよ、そういうこと。でもさ、なんか、化粧した顔しか知らないでさ、いざ、すっぴん見たら、みたいな事態が起こるじゃん、それだと。誰って。そうなった場合どうなるわけ？いざしの深海型土下座するわ。まあさ、でも僕、あんま化粧しても可愛くなれると思わないけどな。僕は。化粧したからってさ、なんかすごい可愛くなるってありえんのかな。いや、ありえるぞ。ありえる。ありえる。オタ作がいい例って。だってさ、まずさくちゃんさ、あれじゃないの？あれ、目しか化粧してないでしょ？しかも全部出してないじゃん。あれ、目化粧してんのさくちゃんって。してんのか？ノーズシャドウもしてた？ノーズシャドウ、鼻にも化粧すんの？鼻筋強調させるメイクって、鼻筋、バナ筋みたいだね。2345678。あ、鼻筋か。あこれ痛い。これ実際化粧の仕方でモデルにされるって有名になって、ザワチンじゃん。でもあれも言うて目までじゃん。ニコ生にもいた？エリか？ちょありがとうございます。株式会社専属 AV 男優さん、ヒュージトン 専属 AV 男優さん、ありがとうございます。今日は随分と、最近のこの広告すごいね。なんかどうもね、ありがたく受け取っとくわ。カマキリ貼らないで、一番に。笑うカマキリ、なんだ笑うカマキリって。よし、頑張ろう。まだ始まったばっかだ。30分しか経ってね。僕的にはもう3時間ぐらい経った気分でいたけど、時計を見たら30分しか経ってなかった。あ、なんか来た。休憩するか、籠城前の。頑張んなくていいよっていう、頑張るでしょ。さすがに。籠城前のね、初休憩としてね、この動画を。メイク美人、お化粧でアイドル側に超変身。あ、ほんとだ。
すげえ。す、す、すげえ。すごくないか、これ。これ緑と絡んでたの？これ同一人物らしいだで。こりゃすごい。こんなん言ったらさ、もうみんなこれになれんじゃん。こんなんだったら。じゃあみんなさ、メイク術を身につければさ、いや、もう10時間ぐらい見てるくらい苦痛だった。お前女に疎いから刺身に興味が湧いちゃうんだよって。見たことないね。ミュウこれ。ミュウさんじゃないでしょ。なんか似てたけど、ちょっと。クロエ？お前これでも左の状態で外出ろとか言えんのって。いや、さすがにここまで激変するんだったら右で出た方がいいよ。化粧しても光らせても左のいやということはさ、ニャンネルもさ、化粧のテクニックを身につければさ、右になれるんだろ？要は。だからこういう技術力の問題じゃないの、こういうのって。何しても技術が足りないんじゃないの？古事記カマキリマーシャルチャンネルやめてください。そういうことではないの？限界があるの？技術を学ぶには友人やら彼氏やらが必要。ほう、難しいな。まああれは特例なのね。まあプロなのね、要は。プロフェッショナルだからああなってるわけね。あと骨格までは変えられない。でもさ、あれすごいよな、ちょっと。あそこまで変わるかね。驚きだわ。でもあれただの配信者でしょって。あれ何クロエンミュウあたりにすごい似てたけどね。そこら辺かな。化粧ってすごいな。アキラって配信者俺知らん。サトウルキ？サトウルキって誰？佐藤ルキって。サトウキビ？サトウキビググってみろ。サトウキビじゃないの？誰？サトウルキって。あなるほど。確かに全然違う。確かに全然違うけどさ。全然違くないこれって。別人みたいなんだけど。
これさ、でも確かに光の当て方で、なんか、光ってるな、右は。光ってるだで。それだよ。おー、ウェイト禁止かと思った、今、一瞬。ウェイトはしていいんだ。どっちにしろ打つで草。いや、別に僕、右、右はいいんじゃないの？光を当てても嘘の刺身ですか？ディスってねえだろ、別に、今の。どこがディスなんですかね。そりゃ光当てないと白くなれないだよって。へえ。みんな詳しいね。女おるの？なんで男なのにそんな化粧とかさ、なんかそういうことに詳しいの？おるよって。すごいすごいね。なんか、ずいぶん詳しいよね。おたさくに教えてもらった。おたさくで学んだ。すげえ。作で学ぶ化粧。ハゲカマキリ。おたさくで学んだやつ多くないか？作は化粧教えてもらうのか。作すげえな、やっぱ。やっぱ作って最強だわ。あれで化粧が学べるんだな。てか、作ちゃんって化粧配信してたっけ？化粧後を晒してただけじゃないのあれって。ここはこうやると A だでみたいな。ハゲカマキリのテクニック半端ねえな、差しユソンって弟子入りしろ。そういう配信してたの？あの人。ようこじきって。いや、こじってません。顔出し化粧配信たまにやってんの？だからみんな化粧に詳しいんだ。ほんと？やば、さくちゃん。なんかそのうち女子中高生のカリスマになりそうだね。今話題の化粧生主おたさくみたいな。ドン引きするのやめてやれって。ドン引きだで、そんなの。集中します。修女り。サクって一流メイクアップアーティストでしょ。そう言われる日も近いかもしれんな。おたさく一流メイクアーティスト。ボーナス300。あ、なるほど。確かに。そういうことだったのか。謎が解けたわ。この戦法いまいちよく分かってないんだけど、僕。これでいいのかな？モデル専属。サクってなんか男のメイクしてそうじゃない？ホストやってたんでしょ？自称。
これでいいのこの戦法。いやもう上行くだろ。なるべく弾は使えないぞ。お、いいぞルイス君。偽マロウ、えらいえらい。お、行くな行くな、どっか行くな。死ね。ああ、くす、まずいまずい。あちお前どっか行くなよ。よしよしよし、いい子だ。あ、あるある。まああるあるだわ。今のはしょうがない。キッズ広告結果で8人来場、パチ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 。やっぱマーシャル戦法が強いな籠城は。 M ルート使おう次から。じゃああの戦法はダメ。うんこちゃんだわ。